ぞ。これは防衛、ありがとう。保険に入るならメルの人生保障で決まりだよ。なんでこいつだけ。そうやってエナジーの高い人間だけメルローに勧誘してたってわけね。久しぶりね、イリア。リサラ、どうしてここに。え、で、そいつの霊力は100万ちょっとね。仮契約でちょこちょこエナジー吸い取るにはまあまあってとこかしら。でもダメよ、こいつはメルローが先に目をつけたんだから。誰が100万ちょっとのやつなんて。得意者の情報源がメルローと聞いて、もしやあなたも、なんて勘ぐってみたけど、ま、単なる客寄せパンダが知るはずもないか。得意者？なんだか知らないけど、相変わらず上から目線ね。なんだこりゃ、逃げろ。お姉様とイリアはグリムワルド錬成学校の同期、首席を争ったライバル同士なんですよ。そんな、イリアちゃんまで、俺の天使が死神だなんて。